この小さな黄緑の鳥、見たことある？名前はメジロ。日本でもよく見られるとても身近な野鳥です。一番の特徴は目の周りの白いリング。この白い輪っかがメジロという名前の由来なんです。春になると桜や梅の花にやってきて花の蜜をちょんちょんと食べる姿が見られます。でも動きはとってもすばしっこい。枝から枝へぴょんぴょん移動するから見つけてもすぐに隠れちゃうことも。小さくて丸くてちょっと上品。春の花によく似合うかわいい野鳥なんです。あなたの近くにもいるかも。メジロを見たことある人はコメントで教えてね。